スマートフォンやテレビの映像は実物を忠実に再現しているのでしょうか。答えはノーです。例えばこのように画面を拡大すると赤と緑と青の3色で表現されていることがわかります。つまり実物から目に入ってくる光とは違う波長でできている、物理的に異なる光であるということです。また動画の動きに関しても、実物はもちろん連続的に動いているわけですけれども、画面上では静止画を高速で切り替える、つまりパラパラ漫画の原理で動きを表現しています。このようにディスプレイというのは実物を物理的に忠実に再現する装置というよりも、実物と同じに見えるように騙してやる技術であるということになります。ではどうすれば目を上手に騙すことができるんでしょうか。色を表現するのに必要なのがなぜ赤と緑と青の3色なんでしょう。また動画が滑らかに動くように見せるには1秒間に何コマ必要なんでしょうか。これらの疑問に答えるためには人間が物を見る機能である視覚の仕組みを理解する必要があります。ところで映像をリアルに見せるためにはどのような方法があるでしょうか。その一つに映像を3次元つまり 3D にするという方法があります。人間の目は左右に2つ離れてついていますので、奥行きが違うものを見たときはこちらにあるように左目に見える像と右目に見える像が微妙に違います。この差のことを両眼視差といって、人間はこの両眼視差の情報から奥行き感や立体感といったものを頭の中に作り上げて奥行きを感じています。しかしこの両眼視差だけで奥行きを見ているわけではありません。例えば車に乗って外の景色を見た時のことを考えてください。近くのものは速く、遠くのものはゆっくり動いているように見えると思います。この速度の違いのことを運動視差というふうに言います。この運動視差から人間は奥行きを感じることができます。このような奥行きを感じさせるものをどのように組み合わせたら効果的に奥行き感や立体感を感じることができるのか、つまり人間の目を上手に騙すことができるのかというのを考える上で、人間がどのように 3D の世界を見ているのかということを知ることは非常に重要になってきます。それを知った上で 3D のディスプレイを作るとより人に優しく自然に見える、そういったものができるようになるということです。